ばんは、Iguchi Yukaです。明けましておめでとうございます。いやいや、私今日はですね、Tate-Ishiにやってまいりました。ドーン！いろんな行ったことのない町に遊びに行って、こうお散歩してみたりとか、お買い物してみたりとか、電車に乗ってみたりとか、いろいろと、町を、満喫してみたいなと思います。ということで、愉快なお散歩スタートしていきたいと思いますよ。Iguchi Yukaだけにね。さあ、行ってみよう。Iguchi Yukaがなんとなく聞いたことがあるけれど、わざわざ行かないスポットを陽気に練り歩く。Iguchi Yukaの愉快なお散歩。今回Iguchiさんがやってきたのは京成押上線が通る Tate-Ishi駅。昼間から居酒屋が賑わう、お酒好きが愛する街。初めての Tate-Ishi、下町ですか。いいですね、なんだか賑やかですね。賑やか、暗くないか。商店街、明かりなかなかついてないけど、あ、安らぎいっぱい、楽しさいっぱい、Tate-Ishi駅通り商店街、ダン！行きましょう。あ、そうそう、さっきまで雨降ってたんですけど、ロケが始まるよってなったらもう雨が止みまして、いや素晴らしい晴れ女パワーですね。いやありがたい、こんにちは。誰だお前っつって。もう早速商店街歩いてみましょうっつって、商店街外れたけど大丈夫かなこれ。まあね、散歩に行くっていうことで、行くたこ焼き、たこ焼きって買ってもいいんですか。いいよ、今回Iguchiさんにはお小遣いをあげちゃいます。ありがとうございます。きたー。すごい昭和テイスト、風呂敷、わーい。いくら入ってるのかな。あ、小銭がいっぱい入ってる。いっぱい豪遊できるじゃないですか。じゃあ早速これで。商店街を入ってすぐの路地に佇むたこ焼き大ちゃん、大ぶりのたこが食欲をそそります。はい、食べます。わーい、ありがとうございます。400円。はい、ありがとうございます。いただきます。さあ、ということで焼き上がったたこ焼き、こちらのたこ焼き大ちゃんさんでいただきましたよ。一口でいたらやけどしちゃうから、じゃあたこ焼きのさこからいきましょう。食べ方、うん、おいしい。あ、たこがプリプリ。普通のもいってみようか。うん、たこがいっぱい入ってるよ、たっぷりだよ。これ私もひたすら食べますけど大丈夫ですか。あ、うまい。次に行く行く。たい焼き、おいしそう。なんだ、もう食べ歩きしまくり。た、買っていいんですか。ウフクリームって何ですか。カスタードクリーム。おう、なんですか。なんでなんでウフって言うんですか。フランス語で卵って言うんですか。あ、そうなんだ。へえ、ウフウフウフクリームっていうわけじゃないんですね。おすすめありますか、お兄さん。おすすめ、やっぱさつまいもの、やっぱ美味しいですか。じゃあさつまいもにしよっかな。さあ、ということでこちらのたい焼き、わー、お尻まできっとあんたっぷりなんでしょうな。期待してます。いただきます。うん、お兄さん、おいしいです。よかったです。よかった、おいしい。ありがとうございます。おいしい、いいですね、これ甘いのしょっぱらいのでエンドレスですね。次回、愉快なおもちゃ屋さん。